私のジャッキーニュースチャンネルへようこそ。ただただ気持ち悪い。山本だけじゃなくて、相手も含めて気持ち悪い。山本圭一が元 AKB48 の西野未姫と結婚し、31歳差の夫婦が誕生したことは驚きをもって受け止められました。山本圭一さんは、いい夫婦の日、である22日に、自身の YouTube チャンネル、ケイチョンチャンネル、登録者数、46.1 万人、に、極楽とんぼ山本圭一より、皆様へご報告がございます、と題した動画をアップし、西野未姫さんと共に結婚を報告しています。極楽とんぼの山本圭一さん本名イコール山本圭一54歳が22日 AKB48 の元メンバーで31歳年下の西野未姫さんに篠未姫23歳との結婚を電撃発表しました。婚姻届は今日提出したそうで、西野未姫さんは、これからは私たち二人で支え合いながら、皆さんが見ていてほっこりするような夫婦になれていけたらと思います、と語り、山本圭一さんも、笑いの絶えない家庭を築き上げたいと思います、とし、慣れ初めなど詳しい話は23日18時頃から予定の生配信で語るとしています。山本圭一さんもツイッターに直筆の文章を投稿し、西野未姫さんとの結婚を報告した上で、54歳になり神様からの大きな大きなプレゼント、あるもんだなーからと小さくガッツポーズをしております。これからは、みひめちゃんの言うことをよく聞き、少しでも長く寄り添えるように、健康な生活を心掛けます。と綴っています。YouTube で結婚を発表後、西野未姫さんは自身の Twitter に直筆コメントを投稿し、山本さんは私のダメなところも好きなところとして受け止めてくれるとても素敵な人です。一緒にいると常に笑っていて、気づいたら一番大好きな人になっていました。32歳という年の差はありますが、それを感じないくらい居心地が良くて、山本さんの前ではどんな時よりも自然体で、ありのままの私でいることができます。と綴っています。また、山本さんにずっと健康でいてもらいたいので一緒に体に良いご飯を作ったりたくさんお散歩したりしながらいつまでも仲の良い夫婦でいられたらと思います。温かく見守っていただけると嬉しいです。お仕事はこれまで以上に精一杯頑張っていきたいと思います。と、綴り結婚後も仕事を続けることを明かしています。そして、山本圭一さんと西野未姫さんの結婚発表を受けてネット上では、ドッキリじゃないんだな。31歳差は笑うわ。下手したら親より年上なのでは。ごめんこれはちょっと引く。ただただ気持ち悪い。山本だけじゃなくて相手も含めて気持ち悪い。西野は山本の前科を知ってるのか？ Y が西野の親やったら泡吹いて倒れるわ。西野未姫って平成生まれだよ、なめちゃいけで希望してたことが今頃叶うとか。山さんよかったな、平成生まれが相手で W。三重士、いろいろあるね、WWWW まあでも、西野はおめでとうだわな。などの声が上がっています。山本圭一さんと西野未姫さんは、2019年4月から今年2月まで放送の、極楽とんぼのタイムリミット、アビーマ、その後8月まで放送された後継ぎ番組、迷えるとんぼちゃん、どう？で共演していたほか、YouTube でも2人はたびたび共演していました。今年4月に配信された動画では、山本圭一さんが静岡にある西野未姫さんの実家にアポなし突撃訪問していました。ちなみに、動画撮影時点で西野未姫さんの父親は48歳、母親は51歳と、両親揃って山本圭一さんよりも年下です。山本圭一さんと西野未姫さんは年齢が親子ほど離れていることや、山本さんは2006年に当時17歳の未成年に対する淫行事件で事務所をクビになり、しばらく芸能活動を休止していた過去があることから、西野さんとの結婚に対しては否定的な反応も少なくありませんが、引き続き支え合って素敵な家庭を築いていってほしいですね。私のビデオを見てくれてありがとう。最新のビデオを受け取るために私のチャンネルを購読してください。